はい、アザラシの家392日目、日付でいうと2022年の6月5日でございます。しっかり雨が降ってますね。いや嬉しい。普段なかなかね晴れの日が多いので雨は嬉しいですね。水やりしなくていいからね。で、今の畑の様子ですが、まあもうそろそろジャガイモが収穫期なのかな。で、玉ねぎが収穫し終わりましたということですね。まあこの辺もいい感じですけど、トウモロコシですけど、いい感じっちゃいい感じっていう感じですかね。意外と丈が低い、腰ぐらいの高さですね。これは胸ぐらいの高さだけど、そろそろトウモロコシもいいんじゃないかな。これはいいんじゃないかな。トウモロコシは取り時がわからんよね。このままにし続けるとなんか塩塩になってくるし、今年はトウモロコシがいい、いやすごいな。今まで過去一ぐらいトウモロコシがしっかりできてます。まあね、トウモロコシだってね買えばいいんじゃねっていう気もするけどね。わざわざ畑でトウモロコシ作る必要もないんじゃないって思うけどね。トウモロコシは意外と高いんですね意外と高いといえばね、今年は玉ねぎがまためちゃくちゃ高いらしいんでね、こうやって家庭菜園で玉ねぎ作るのも意外と正解だったという、そういう話でございますね。意外とね、1個100円ぐらいになってるんじゃなかったっけ、高いところだと。100個作れば1万円ぐらいの価値になるってことでしょ。ただの玉ねぎすごいね。あとはどうだろうね、あの辺ちょっと行くのがめんどくさいな。雨すぎて行くのやだ。キュウリもまあいい感じですね。そろそろ影が伸びてくるでしょう。で、1年越しピーマンなんですけど、まあ、こんな感じです。葉っぱがなんか小さい気がするんだよな。で、あっちもピーマンだと思うので、1年越しピーマンがなんかで、1年越しピーマンなんですけど、なんか小さい気がしますね。なんか小さい気がする、葉っぱがね。こっちも確かピーマンだと思うんで、葉っぱのサイズが全然違うし、いやーねー、どうなんだろうね。どうでしょうね。はい、ということでアザラシの家392日目でした。雨なんで、まあこんな風に短縮版ですけど、とりあえず今週伝えることで言えば玉ねぎを取ったことぐらいかなぐらいですね。で、まあいい感じです、トウモロコシいい感じですというところで、それを伝えられれば十分。ほんなまた。